アコウローシ。コテコーレロポノモテウツアエファーテカウマフィツがサムライマナキアコイテタウコタヒマノフィツラウマルワテーネ。ヘチノロンゴヌイテーネコーレロキハパニ。コ朝の匠の神テランガチラキアコ。ヘチノタプタナマヒトテモアナキアコ。あタナマヒティネイアヒキエドコキ。コキラコウズケノスケテランガチラキミカワの国メコウズケの国。イテータヒラクワパータイヤキラキアアサノ。メヘメヤカタエヤエイヤテマヒトテモアナテホーマヤエアサノ。エンガリクワキヤアサノ。カワエポヘヘマトワ。ヘチノタプテアコーマヒトテモアナ。ノーレイラカオレエタイヤエオウテアコーマヒトテモアナテファカアコキアコエ。ノテメヤノミカワコエ。コテティカガオアコーテーネイ。クワプクリリアキラテコロヘケ。ああティマタイヤキテハウェネキアアサノテタイタマイヤワイヤワ。イタワラタプモーテータヒフイヌイキロトイテファレランガティララワアトエドジョウキハパニ。クワキテアアサノキアキライレイラ。あクワティマタキテハウェネアキラキアアサノイレイラアノ。あクワファカマータオアアサノキテパツイヤキラ。ヘチノタプテファレランガチラエドジョウ。ロレイラクワトノアアサノキテファカマヒセップクイテカワナタガイテラー。あクワマテアアサノキテセップク。コテーネテワイヤタイティトワアイエアサノ。テテレホキオンがプカプカキテタカ。カタカテレアケアウイがプカプカキがハウオテアウェカーパラ。